はい、ということで今日は、静岡で行われている、はい、インスティンクトブラザーズカップに来ております。すごい、はい、すごいね、大きい大会にゲストとして呼ばれているんですけど、はいはいはい、でそのイベントの一つとして、ふけいさんと試合をするっていうイベントが今から20分1本になります。そのメンバーがむちゃくちゃ豪華なんですよ。リゼムに加えて元日本代表の岩本照夫さん、はい、そして久保達彦ドラゴンね、ドラゴン、そして J2 とかで活躍した大久保さん、うわ、さっきのところによると99点 J2 で、うわ、99点ですか。岩本照夫さん、ありがとうございます。はい、今回呼んでくれてありがとうございます。とりあえず初めの友達です。小さい頃から知ってるからね。あの仙台とか仙台、京都、ああそうだね。2チームですね。特にベガルタのイメージ。今日はよろしくお願いします。お願いします。インスティンクトブラザーズお願いします。お願いします。シゲか藤井やってみてよ。高池はできるから。大学でお前授業でやってるから。大の上余裕で登ってたもんこいつ。俺多分シゲがおもろいよ。俺多分急にバッテンすんのよお前。ずっと飛んだけいいだけ。もう簡単。お尻だけつきたいね。おお上手。これ普通に日本代表。おお重いね。いいね、いいね。危な。これ違う。そういうことじゃ。あいつ後ろから見たら影見えるね。今回なんですけど、ちょっと俺がゲーム復帰じゃないですけど、今日父兄と子供たちとサッカーするって感じだったので、5割ぐらいもう軽い感じで、そのめっちゃやるとかじゃないけど、うん、こうゲームに混ざるよっていう、 あのボール回しの感覚で、ま、混ざります。静岡の人たちはやっぱサッカー王国やから、ね、多分父兄の人もうまいんだよ。いや絶対うまい。だってみんなスパイク入ってたもん。小学生からもう全員スパイク持ってる。うまかった。そう、一般の子も。授業でスパイクが配られるという。そう。サッカーの。そうです。藤井さんはそのスパイクを履いてサッカーをするっていうのが授業である。マジでサッカー王国や。しかアップしてない。寒いんです。天然芝ね、天然芝。もうむちゃくちゃグラウンドいいの。あのエコパの横なんですけど今日。エコパスタジオの横、サブグラウンドでむちゃくちゃ絞ってる。めっちゃ綺麗ここ。無理せず、ちょっと今日は体を動かす程度にちょっと混ざろうかな。復帰ゲーム戦ですか。状態グーですよ。サツさんに、あの一応俺ちっちゃい時からお世話になってる方なんで、マジ赤ちゃんくらいから知ってるから。大久保さん、今日よろしくお願いします。お願いします。お願いします。どうも、朝日頑張ります。お願いします。お願いします。久保さんでリフトボールチャンネルでもお世話になってます。はい、今日はお願いします。お願いします。動画撮るんで。翔平に取られるとは思わんかったね。そうですね。はい、お願いします。俺らで守るんで。お願いします。俺らで守備します。ファーストシュート。ゴールある？うわ、うまい。うわ、当たった。入れ入れ。シュービしろ。オンライン。さあ。ひどい。やべ、左の線走らせてる。あ、すごい。よしな、よしな。いやー、惜しい。
よし。いやあ、いやあ、いやあ、素晴らしい流れかな。楽しいね、サッカー。いや、いやめちゃくちゃ身軽まだ。うわー、ナイスブロック。OK、ナイス、ナイス。やばい。よっ、惜しい。はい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 、そう、いや惜しい。うわー、ナイスキーパー。あと、しげき、しげきでかい、しげきでかい。わあ、ナイスプリント。うまっ、うまっ。プレオン、ナイスサガ。やだ、オーバーラッピング。いや、入ろう。うわ、いや、ナイスタッツさん、出るくん。いやあ、いやー、ナイスキーパー。それはナイスキーパー。キーパーうまい。すごい。ナイスキーパー。きつい。10分ぐらい。よしきさんどうですか。バカきつい。エモサガを決めたんじゃない。左、確かに左あったね。左あったね。でもね、あいつ3枚ぐらいブロックきつい。ちゃんとブロック入ってる。サッカーきついね。ねえ、きつない、サッカー。俺もう15分で限界だったで、今。しかもランニングしかしてないのにね。シゲはしっかり滑ってたな、お前。滑ってる。伝統芸出たな。伝統芸。俺一緒やから。伝統芸。足ハム行くなよ、お前。どんどんどん。わぁ、はい、ということで、こんな感じでね、結構イベントとかもやってるんで、ぜひ、呼んでください。かっこいいよ、かっこいいよ。やはり上のレベルやってた人たちやると、動きの質は落ちるかもしれないですけど、楽しい、やっててサッカーの技術は落ちて、
やっててすげえ楽しかった。シンプルにめっちゃ綺麗に言ってたっすね。タツさんまだ動けるっすね。まだまだ動けるっすね。ちょっと教えておきます。そんな翔平ってやりたいな。翔平そうですね。翔平ってやりたいっすよ。翔平欲しいだから。翔平欲しい。はい、ありがとうございました。